今週のオタク満足度を発表していきたいと思います。まずは個人動員から。3位、月のモア、やったー。2位、お坂本真奈、おお、はい。1位は神谷絵里奈、やったベスト3に3週連続で入れたのは多分今までで初めてだと思うので、このまま劇場も激アツに盛り上げられるように一生懸命頑張りたいと思います。ありがとうございます。この並びで坂本はちょっと面白いんですけど、最近スチームガールズは仮面女子のユニットの中で3位ってずっとなってて、で自分が足引っ張ってるなってすごい実感もしてて思い詰めてたんですけど、それファンの方が今日とかもすごい応援してくださって、でやっぱり自分にもそうやって応援してくださる方がいるんだなと思って、本当に嬉しかったです。これを糧に頑張ります。ありがとうございます。何よりもスチームガールズがずっと負け続けてることが本当に嫌で、ファンの方も同じように思っててくれたみたいで、たくさん会いに来てくれて、友達とかも新しくいっぱい連れてきてくれることが今回すごく多くて、本当に支えてもらってるなって改めてたくさん感謝した1週間になりました。本当にありがとうございます。ユニット動員発表していきたいと思います。頼もう。来週トリを飾る1位のユニットは1位をありがとうございます。このまままだまだ頑張るのでよろしくお願いします。よろしくお願いします。カメユニットの2位が、やったー。来週はね、まゆちゃんの誕生日がありまして、生誕祭も近づいてまいりますので、このままの勢いでもっとね、2位じゃなく1位を目指して頑張りましょう。5位がアリス10番です。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。遠征でたくさん新たなファンの方がね、アリス10番というか仮面女子を知ってくださって、はい、たくさんファンを増やしてきたので、劇場にもね足を運んでいただけるように頑張りたいんですけども、来週は17日に、お我らが赤ちゃん、我らが赤ちゃん、赤ちゃんです。ぜひ17日澤田理沙復帰するので来てください。お願いします。今週は仮面女子の全国ツアーがついに一旦終了となりました、ね、この遠征を通して、このツアーを通して、多分仮面女子自身がすごく成長したと思うし、たくさん日本全国の方に仮面女子を知っていただく、すごくいい機会になったと思うので、でもやっぱりゴールは11月23日の埼玉スーパーアリーナなので、ぜひね、その全国で仮面女子を知ってくださった皆さんをゴールまで連れてきましょう。はい、では今週もお疲れ様でした。お疲れ様でした。見てください、これ夜、もう夜ですよね。皆さんこれ見てるのも夜だと思いますが、さて今週のパームスですがこれです。ドン、すごい来た、やばいね、いろいろ行っちゃいますよ。また行っちゃうんじゃないですか。スイパラとかやってますからね、スイパラとかやってるんですよ。いやー、パームスもやってますからね、皆さん来てくださいよ。
ということでですね、はい、日比谷練習をしているんです。アイドルちゃんはすごいですよ。ほら見てください、もう夜なのにやってるんですよ。やばいですね。はい、ということで、ね、僕も頑張ります。ちなみにこれ見てください、アリススタッフ T シャツっていうのができたんですよ、ね、スタッフがみんなこれを着てます。これを着れたら君もスタッフだ。ということで、お母さん今日も僕頑張ってるよ、見てる、元気元気元気なのかな本当に。